ぜひ岡本君、ありがとうございます。いろいろお話を伺っていきたいと思いますけども、皆さん、この熱田区、来られたことありますか？熱田区はよく来られますか、本田選手は。全然来ないですよ。言うな、言うな。本当ですか。なるほど。熱田区に来るのは結構久しぶりですか、じゃあ。久しぶりっていうか。でも、熱田区とか行くじゃろ、毎年1回。なるほど、そうじゃん、そういう印象がないですね。そうそうそう、もうちょっとでシーズンですからね、一旦そうじゃん、ね、間もなく始まるんじゃないか、ね、はい、それ以来ということです、はい、佐藤選手はどうですか、熱田区は。僕はうなぎを食べに行って、はぁ、ね、オーライ系、はい、オーライ系、俺結構ぜひ持っとるじゃな、今度行こうか、今度行こうか、いいなぁ、めっちゃ好きなんで、あ、うなぎが、ああ、なるほど。信長様はどうですか。わしなんかでは1400年前、あそこ熱田神宮で沖縄様の時必勝祈願してるから。はあ、なるほど。だからあそこはゆかりになるって、何笑っとんねんいらんこと言うなよねえ、それは笑うでしょう、なんでじゃんでグランパスファンの方々もね、信長様はおなじみなんですよね、言ったら。だよね、結構、今年のシーズンは、ホームセンというな、はい、水、何笑っとんじゃん水堀町競技場とトヨタスタジオ、結構通ったと思うけど、わし、スタジアムで会ったよっちも手挙げてみ、ほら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 、な、ほらな、すごい、手挙げとけよ、政治でもな、はいはい、馴染んでますね、はい、素晴らしい。そうです、だからな、名古屋城では、信長様、信長様って言われるんだけども、はい、トヨタスタジオは、あ、ノブさん、ノブさんって全然ちょっと差が違うんだよな、地元の先輩感覚でね、そうじゃあ、ノブさん、ノブさんって言われるんだけど、まあまあまあ、いいんじゃないかと思いながら、はい、楽しんでる。うん、じゃあ早速今年のグランパス、はいはい、全体のお話をしていきたいなと思うんですけども、今シーズン振り返ってどんなシーズンでしたか、本田選手。やっぱり順位があんまり良くなかったので、はいはい、やっぱり試合出てるものとしてもっと結果を出さないといけなかったなっていうのは感じます。なるほど、はい、長生きに向けてはもっと今年よりもさらに、そうですね、自分が本当にやるんだという気持ちを全面に出してやっていきたいと思います。そうですね、頑張っていただきたいですよね、はい、佐藤選手は今シーズンはどうでしたか。怪我もあって、はい、なかなか試合にもっと出たかったんですけど、はい、だから本当に羨ましかったです。なるほどね、怪我が試合に出れなかったと、腹が立って左足と蹴ったりしないの、そういうの。お主出たいじゃろ、試合に。こいつがちょっと出れない状況になればいいなと思ったりすることはないそんなこと絶対しないでしょ。さすがプロじゃな。さすがプロ。性格自体だったらバスボス切っとるからな。腹が立ったら。殺しちゃう。そう、殺しちゃうから。だから、素晴らしいな、プロ意識。素晴らしい。その価値観って絶対ないですから。当たり前なんじゃな。怪我もされますし、そんなことしちゃったら、ね。そうか、そうか、お互いにな。はい、チームのために。同じポジションですね。そうじゃ。